始まるよ。みんなこんにちは、いずちゃんです。みるくんです。今日は幼稚園の思い出を紹介するよ。えいえい、おーイエーイ。はい、では今日はいずちゃんとみなくんの幼稚園で作った工作の作品を紹介したいと思います。はい、はい、まずいずちゃんからね、紹介していくよ。チャンネル登録もよろしくね。はい、じゃあいずちゃん、この自由画帳に1年間かけて何を描いたのかちょっと見ていきたいと思います。はい、はい、これはいずちゃん、これ3人女の子いるけど、これ誰でしょうか。あの、道路の椅子のやつ。あ、そう、お花が予約したの。あ、そうだ、発表会の時の絵だね、これはね。頭からあの棒が刺さってるやつ、何ですかこれは。色は青、うん、色はピンク、うん、色は黄色って。とっても可愛いね、これね。はい、そしてこれいずちゃん、何でしょうか。横に長い、なんか生き物のように見えます。ね、うん、鯉のぼり。あ、鯉のぼりだ。いいね、いいね。あ、これ逆に見るのか、こうやって見るかもしれないね。あ、いいよいいよ、上手にできました。はい、次、可愛いね、これ絵の具、絵の具のパレットみたいに見えるね。すごい、レインボー使ってる。いずちゃん上手だね、絵がね。いず、友達、うん、あ、お友達と一緒に何してるところかな。うん、絵の具。あ、絵の具で遊んでるところか。はい、次はなんか下に草が生えて青空だから、外で誰かと遊んでるところ。みつりちゃんカラーの髪の毛もある。うん、いずがね、この子で、みつりちゃんがこの子。あ、みつりちゃんと遊んでるんだ、これ。そう。あ、かわいい、これ。いずちゃん、これは何。すごい、一気になんかタッチ変わったね。あのね、うん、幼稚園の遊具。あ、幼稚園の園庭を描いたんだね、これね。そう、いつもミネと一緒に遊んでる、うん、ここ下のところあるじゃん。うん、あの、そこでいずでここにバーンって当たった。頭打っちゃったんだよね。そうそう。それでね、ここ階段登って、うん、鯉のぼりあるじゃん、みんな。うんうん、それでここを登って、ヒューバーン。あ、いいね、いいね、いいね。そうそう、滑り台もあるしね。これがブランコだって。で、これが三輪車。あ、三輪車もあるんだよね。はい、このハートがたくさんの、なんか氷の国みたいなお城よね。あ、エルサ描いたんだ。すごい上手、これ。あのね、先生がね、うん、あのね、みんな好きな絵をね、描いてね、うん、あのね、紙芝居を作るからね。うん、これは何の絵ですか、アイズちゃん。あのね、お芋掘りをしてるところ。あ、お芋掘りか、この紫のさつまいもだね。じゃあ誰がイズの。うん、イズちゃんどれだ。真ん中の子かな。ちなみにこれね、絵の具とクレヨンでやってるんだよね。そう。この、かわいいかわいい紫の葉っぱ付きのものは何でしょうか。これはアジサイだよ。はい、なんとこの葉っぱのところ、これ折ったんだよね。そう。これすごい上手、本当の葉っぱみたいになってる。で、これは貼ったんだね、この四角いのを折ってね。え、とっても上手にできたね。じゃん、カタツムリです。雨といえばカタツムリだね。アジサイは雨が降る時期に咲くの、だからね、一緒に作ったんだと思うよ。で、これはなんと紙皿ね。ひずちゃんすごい上手、このレインボー柄でハートを描いてピンクで塗ったんだね。まつげもある、まつげ。ちなみに後ろはこんな感じになっているよ。はい、では次はじゃん、こちらです。これは動画を見ているお友達は何に見えますか。先生がね、うん、雪のね、松を作ってくださいって言ってて、ね、やってました。あ、そうかそうか、みなくんが見えなくなったね。みなくん、これなんだと思う。すごい、あなたの後ろ、ジョーが結婚したところ。あなたの後ろ、ジョーの絵かな、これは。そう、遊んでるところ、これがいい。遊んでるところ、これこれこれ。あな、エルサ。あら、なにこれ、かわいい。誰、これ、赤ちゃんオラフ。赤ちゃんオラフもいる。誰で、これちゃんと雪の結晶も書いてあるんだよね。はい、いずちゃん、これは何をしているところかな。もうすぐ分かったよ、ママ。お姉ちゃんと一緒に縄跳びを練習しているところ。縄跳びね、そうだね。あの、お姉ちゃんに教えてもらってたもんね、マリちゃんにね。マリちゃんと一緒に。うん、では次は何でしょうか。じゃん、キツネとタヌキがいるのかな。さ、すごい上手じゃない。これ折り紙でやったんだね。そう、キツネとタヌキがね、うん、あのね、どんぐりをね、取ってるところ。じゃん、これもすごい上手。これきっと歯磨きの日、虫歯の日とかに書いたのかな。さ、このね、歯ブラシはね、すごいの、ほら、こんな感じで、これハサミで切ったのかな。さ、ね、一生懸命ね、歯磨きしてるよっていう絵だね。これね、まずね、歯が抜けた時にね、入れるやつ。歯が抜けた時に入れるポケットか。あと、これがコップも。あ、いいね、いいね、コップね。あ、とっても素敵。いずちゃんはどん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 歯がね、抜けています。
はい、そして最後、これはどんなところをいずちゃん描いたのかな。みなくん、これさ、わかる？この水色の下にいるのとか。うん、わかる。お魚で、うん、海。あ、海。じゃあいずちゃん、紹介してください。正解は何ですか？これは、なんと沖縄です。あ、沖縄？うん、沖縄でイルカさんと泳いだことを書いたのかな。そう、ね、これは、うん、イズちゃんとミナくんがいたところ。イエーイ、ミナくんいたぞ。ミナがいた。よかったね。これ何をしてるところかな。二人が、うん、あの上を向いてると鳥さんを綺麗に見てるところ。あ、鳥さんね、すごい可愛い。そのピンクのが鳥さん。そう、これがハチさんの兄弟で。あ、ハチさんね、ミツバチ。そう、でこれがテントウムシさんで。あ、テントウムシさん。ヘビさん、ビュー。すごい。ここ幼稚園ってこと？うん、あら、お出かけしてるところ。あ、お出かけしてるところね。はい、そしてイズちゃんが絵の具で作ったこちらは葉っぱです。はい、はい、じゃあイズちゃん、これは何でしょうか？これはね、かわいい松ぼっくりに見えるんだけど、栗。あ、栗だ。上手。中は新聞紙とか丸めたのかな。ここに新聞紙書いてある。あ、本当だ本当だ。はい、そしてこれはなんと、あのね、うん、卒園式で、うん、一番最後の日にさよならした時にもらったの。幼稚園で1個下のお友達からね、もらったお花だね。紙で作ったね。はい、じゃあ伊豆ちゃんの幼稚園の作品、とっても上手にたくさん描くことができました。次は僕のを紹介するよ。はい、みなくんよく頑張って描きました。じゃん、これは絵馬の形をしてるね。みなくん、これ何か知ってる？この赤いの。これ？うん、獅子舞。そう、獅子舞ね、折り紙でね、獅子舞を折りました。はい、そしてここになんか書いてあるよ。サッカーでドリブルやシュートを頑張ります。あー、そっかそっか。みなくんの今年の目標はサッカーでドリブルやシュートを頑張ります。じゃん、このとっても可愛い手形で作った紙。すごい可愛い。これチョキチョキ目は自分で描いたんだね。またこれもお姉ちゃんと一緒だね。葉っぱがすごいね、本物の葉っぱみたいになってる。みなくん、これ赤いけどこれ何ですか？うん、これはアジサイ。アジサイだね。みなくん、赤が本当に大好きだから。じゃん、これも真っ赤っか。これはどんなことを描いたの？ディズニーランドに行ったことが楽しかったです、うん、あー、これディズニーランドの絵なんだね、うん、真っ赤っかですごい可愛いけど、これベイマックスに乗ってるのかな。うん、じゃん、これもすごい上手だね。なんかまつげがちゃんとウサギさんついてる。みなくん、これ何をしてるところ？お月見で、うん、お餅みたいなやつだった。お餅ね。それを、タヌキさんは食べてて、うん、ウサギさんはね、こうやって持ってるとか。持ってるんだね。あ、草もある。で、これは、これは紙か。うん。みなくん、自分でこれ貼ったの？これはね、ティッシュペーパー。うん、じゃん、次は、これはなんと、じゃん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 。これは、いじわる鬼です。みなくん、これは、顔はどこですか？これ。あ、これだね。で、うん、半分はね、うん、紫で、うんうん、で、半分は赤って。また赤使ってる。すごい怖い鬼なんだね。はい、そして次は、この、とっても可愛い柄の、これは何ですか？手袋。あ、手袋。ここが、親指入れるところだね。いい音。こうやって、こうやって、こうやって、こうやって。ね、頑張ってやった。自分でやったの？これは。そう。うん、上手にできたね。じゃじゃん！ほら、名札もついてるじゃん。名札。見えてるじゃん。うん。じゃこれで、給食を食べるってことかな、みなくん。お弁当？ちょっとね、うん、傾いちゃったんだけどね。うん。これはね、うん、遠足。あ、遠足か。これがおにぎりで、ブロッコリー、うん、卵焼き、うん、で、トマト、うん、で、ウインナー。ウインナーね。唐揚げ。唐揚げだ。だから茶色いんだ。で、みなくんが、くるくるパーマで可愛い可愛い感じになってるんだね。うん、すごい可愛い絵が描けたね。やばい。顔がこうなるからね。でもこうやると食べる感じになるじゃん。ほら、いただきます。パクパクパクって。そう、すごいよくできてるね。いいよいいよ。これドリブルやってるところ。あ、ドリブルね。サッカーボールでドリブルやってます。で、パパが見てるんだね。そう、うん、頑張れよって、頑張れよって見てるんだね。ひげがすごいね。はい、じゃあみなくん、最後じゃん。すごい、みなくんのね、このね、顔の絵がね、可愛いの。これは誰と誰って何をしてるところ？じゃん、運動会の絵、うん、あ、金メダル。うんうん、あ、
金メダルだ。みんながね、金メダルをね、持ってるところ、うん、園長先生。あ、園長先生がくれたんだ、金メダルね。はい、今日はみなくんといずちゃんの幼稚園の思い出の作品を紹介しました。はい、今日も見てくれて